最強なんじゃないかっていうくらい装備を詰め込んだ。この中に入ってる断熱がすごく大変、最強を歌うからには全部標準で。モーターどうも皆さんこんにちは、モーターズチャンネルのガッキーです。今回はですねこちらジャパンキャンピングカーショー2023の方にお邪魔しております。そして今回の動画はですね、以前グッドデザイン賞を受賞したウォームスライトで取材させていただいたルート6さんの新車両をご紹介していきたいと思います。社長の方からですね最強の経験ができたというふうに伺っておりますので、ぜひ最後までご覧ください。はい、ということで早速ですねルート6の内田社長にお越しいただきました。よろしくお願いします。内田社長よろしくお願いします。いや、もうすごいかっこいいブースですね。ありがとうございます。実は以前ご紹介した動画ウォームスライトの方でも、はい、宇宙が爆発してるっていうことで、おかげさまでたくさん注文いただいております。いや、これは嬉しい限りです。ありがとうございます。ありがとうございます。そして今回新車両ができたということで、これですね。はい、こちらです。こちらじゃあウォームスとかウォームスライトではないんですね。はい、全く新しいコンセプトの別の車両になります。はい、いや、これ今日ですね深掘りしていきたいなと思うんですけども、はいはい、この動画で内田社長のことを知る人もいると思いますので、はい、簡単な自己紹介だけ最初じゃお願いします。はい、ルート6代表の内田と申します。よろしくお願いいたします。ルート6さんは茨城とか群馬とか、はい、全国各箇所に代理店さんがあるということ で、ね、はい、そして新しいこのコンフィーでございますか。はい、コンフィーというモデルになります。なるほど、こちらをですね皆さん乗ってもらいたいなと思うんですけれども、この最強の軽キャンピングカー、はいはい、今回このコンフィーを作ろうと思ったきっかけみたいなのって聞かせてもらってもいいですか。もともとはやっぱりウォームスとかにですねこうクーラーをつけたいっていうご要望が多くてですね、はい、クーラーをついてるモデルを開発するにあたって欲が出て、あれもこれもと自分の理想に近づくごとに、これなんかもう最強なんじゃないかっていうくらい装備を詰め込んだモデルになります。そうです。そしたらじゃあお客さんのご要望からそういったコンセプトが今回生まれてきたと。そうですね。まあ、ちょっと後ほどご紹介しますが、クーラーのサイズもなんかちっちゃくなったみたいな。そうですね。昔よりかなりちっちゃくなったので、軽にこう乗せられるようになったという感じですかね。まあ、見た目もめちゃくちゃかっこいいと。ありがとうございます。いうふうに思うんですけども、はい、まあ、今回その中で断熱とか、はい、ルート6さんといえば木のぬくもりがあって、はい、ウォームスがグッドデザイン賞を受賞したということもありますので、はいはい、まあ、そのあたりも今日詳しくお聞きできればと思いますので、はいはい、今日は一日よろしくお願いします。はい、Motors。 はい、ということで内田社長、はい、早速じゃあ外装から見させてもらいたいなと思うんですけども、はい、ベース車がアトレイで、はい、そうですね、はい、もうアトレイのみで今回コンフィは。アトレイのみですね。あ、そうですね。はい、でもこれ外装めちゃくちゃかっこいいじゃないですか。ありがとうございます。なんかキットというか、そうですね、ハードカーゴさんのキットになってまして、はい、まあ、このスキットグリルとかですね、キャリア、あと後ろラダーもついてます。あ、そうなんですね。はい、じゃあそれをちょっと早速見ていこうと思います。はい、これは何ですか。一応見た目の印象がすごく変わるっていうのがまあ一番大きいかなと思いますけども。いや、これめちゃくちゃかっこいいですよね。一応そうですね、ラジエーターのまあガードにもなってますね。結構純正のアトレイでやられてるところが結構他のキャンピングカー屋さん多いんで、はいはいはい、これだけでもイメージ全然違うとなりますね。そうですね、はい、そして見てください、このルフラッグ、このコンフィーかけるハードカーゴさんのロゴもかっこいいですね。あ、そうですね、これに合わせて作りました。あ、そうなんですね。はいはい、なるほど。これもじゃあオプションなんですかね。まあ、この辺は、はい、外装は全部アルミとかも含めてオプションになりますんで。なるほど、はい、ありがとうございます。じゃあちょっと横行きましょうか。はい、もうもちろんじゃあアルミとか、はい、このホワイトレターのタイヤもお好きに選べるという形ですね。見てください、このラックすごいですね。骨組みの頑丈さとか、 なんか武骨さもすごいですけど、はい、そうですよね、はい、くり抜きもされてあって軽量化も結構施されてる感じですよね。はい、そしてコンフィのデカールもね、はい、おしゃれな、なんかロゴ変わりましたよね。ロゴ新しく、ウォームスもそうですけども、はい、全部新しく作り直します。もともとね、ウォームスとかでもその内装とかセンス良かったんで、さらにそれも引き立ててくれてますね。ありがとうございます。こちらのちょっと以前のですね、はい、ウォームスライトの時もご紹介しましたけど、アトレイ用のこちら、はい、通常だとこうポップアップ式のこのくらいしか開かない窓ですし、はい、網戸もつけられないので、これだと開けて網戸もシェードにもなりますので、こちらも最初からじゃコンフィのままでついてくる。コンフィは標準でついてます。いや、その辺も変わってきましたね。はい、じゃあリアもちょっといきましょう。はい、そしてこのラダーも、はい、ハードカーゴさんのものと。そうですね、これも、はい、ハードカーゴさんの。全体的なこの武骨さ、はい、いいですね。そうですね、まあ、このカラーにも合ってると思います。本当そうですね。はい、統一感ってめちゃめちゃいいんじゃないかなと思いますし、はい、キャンプ好きの方が好きそうな色合いですね。はい、ですいません、ちょっと今気づいたんですけど、はい、このラックってこっち側、これ前回
ご紹介もしてますジムリー顔のウォームスライトなんですけど、これウォーニングついてるんですけど、はい、そうですね、これもハードカーゴさんのもので、はい、こういうふうにウォーニングが横につけられます。あ、なるほど、はい、そしたらじゃあ全体のこういったラク関係とかもオプションでウォーニングまで、はい、まあ、お客様のご要望に合わせていろいろカスタムはできます、はい、ありがとうございます。まあ、その中ですみません、ちょっとかなり引っ張っちゃいましたが、注目のこれ内装ですね、皆さん見たいと思ってると思いますので、はい、早速ですが、はい、じゃあ開けますね、はい、お願いします。いや、すごいですね。今回もやっぱり木の質感にはこだわって作っておりますので、いや、毎回ルート6さんの取材に来させていただくと、はい、やっぱり木の感じが、まあ、よりリアルというか、やっぱりどうしても軽キャンってこうチープになりがちだったりするので、はいはい、それがもうしっかりこのサイズで木の質感が感じられるのはすごいですよね、はい、なるべくこう、まあ、チープさが出ないようにしっかりと質感を大事にして家具を作っております。これですね、あとも。アイアンですね、はい、自社でこう曲げたり溶接したりして。あ、そうなんですね、はい、そして今回、まあ、最強の軽キャンということで、はい、もうすごいのが、まあ、両方についているというふうに思うんですけども、まずじゃあ一つ目からいくと、はいはい、クーラーですよね、はい、ポイントは。そうですね、まずはクーラー、この中に、はい、クーラーつけてる業者さんはだんだんと増えてきてますけども、はい、やっぱりクーラーをここにポンとつけてるビルダーさんが多いんですけども、うちはやっぱりこう見た目を良くするためにクーラーを中にしまい込んで排気口をつけて、ここから風が出るようにしております。この中に入ってるんですよね。この中に入ってます。普通はこれ剥き出しでそのまんまっていう形なんですけど、はい、隠しちゃってるということで、上のこれって何ですか？これコントロールパネルですね。これでクーラーのスイッチを操作するっていうような感じですね。リモコンもついてます。あ、リモコンもついてるんですね、はい、リモコンも。あ、なるほど、はい、このタッチパネルもめちゃくちゃおしゃれですね。まあ、分かりやすいですよね、はい、これはクーラーのそのままのを流用してここに移設してつけております。あ、そうなんですね、はいはい、この下のってこれ FF ヒーターのスイッチです。 FF ヒーターはどちらに入って、はい、FF ヒーターはですね、はい、この中に入ってます。じゃあ基本的には普段見えない。見えないです、はい、しまい込んでありますので、東口はこちら上から出るようになってます。そこについてるんですね、はい、でこれに合わせてベッドの形状も変えておりますので。本当ですね、前そういうのなかったですもんね、はい、そうですね、前はこうまっすぐここまで来てましたけども、これ寒い時も完全にエンジンを止めて車中泊できるので、はい、特にその車がバッテリー上がってしまうということもありませんし、はいはい、ただでもそのクーラーと FF ヒーター、はい、標準装備っていうことなんで相当電気食いそうなイメージあるんですけど。そうですね、FF ヒーターはそうでもないですけども、やっぱりクーラーはかなり電気を食いますね、はい、FF ヒーターガソリン使う。そうです、でガソリンも車の燃料タンクからそのまま引っ張ってますので、はい、個別にタンクを用意する必要もないですし、車に給油していただければそこから燃料を引っ張って燃焼させて暖かい風が出るというような仕組みになってます。なるほど、確かに寒い時は電池の減りも早いでしょうから、はい、ある意味そういうところで使い分けできないですよね、はい、じゃあ後ろに戻っていきまして、はい、かなり電装系もルート6さん強いので、はい、今回はリチウムイオンバッテリーが入っているということなんですけど、はい、リチウムの200アンペアワーが標準でこの中に入ってます。なるほど、はい、やっぱりルート6さんといえば全くそれを感じさせない、はい、見た目、はい、これ開けるんですか？ビスで閉じちゃってて、はい、メンテナンスするときはビスを外してここをバカッと開けていただくような感じですね。なるほど、まあ、上は収納になってます、ね、なのでこの下にバッテリーが入ってるような感じですね。なるほど、はい、ルートチェックさんしっかりあの収納できるスペースも用意してくれて嬉しいですね。やっぱり K って収納のスペースがすごく少ないので、はい、なるべく収納を多くできるように、なんでこのベッドの下とか、はい、こっちもそうですし、この下ですね。なるほど、はい、ホームスの時はこっちにありましたもんね、インバーターとか。そうです、電装系が、まあ、これもそうなんですけども、はい、なるべく電装系をこっちに寄せてですね、ここにこの下に入ってるんですけども。あ、なるほど、ここは収納として使えるように。そういうことですね、してます、はい、この今取り出していただいた机はこれは、はい、ちゃぶ台式になってまして。あ、なんかいいじゃないですか、はい、こういう形でこう使えるっていう感じですね。なるほど、はい、めちゃめちゃ可愛いですね。可愛いですよね。ちょっとこう外に持ち出してね、はい、こうあの、うんうん、下で使ったりとかもいいですね。でやっぱり中にちゃんとしまえるように作っておりますので、邪魔にならないようにここにしまい込むというような感じですね。かさばらないのが嬉しいですね、はい。なるほど、でも確かに収納スペース、先ほどこちらもありましたけど、はい、このクーラーの下とかにも全部ついてるんですね。ここも、はい、引き出し式の収納がついてますし、はい、あとはここも収納になります。ここはあのエアコンの配管とかが通ってますので、なるほど、なるほど、はい、こっちにも大きい収納が、はい、すごい観音開きの
お大容量ですね。収納はやっぱり、はい、たくさんできるように今回は作ってますね。あとアトレイのいいところって、はい、ベッドにした時に、エブリーと違ってここの収納スペースができるんですよね。あ、本当ですね。エブリーのジョインとかのグレードだと、はい、少しシートが厚くなっちゃうのであんまり入らないんですけども、アトレイはここに収納できますので、エブリーはああいう感じになっちゃう。あ、本当だ、全然違う、はい、全く収納スペースが変わってくるんで、そういったキャンプギアもそこに入れちゃったりもできると。これも可愛いですよね、このなんかスペース。そう、もともとこれなかったんですけども。あ、そうなんですか。なんかちょっとスペースがあったから、はい、ちょっと収納作ってって最初に頼んで。めっちゃいいじゃないですか。この辺でキャンプとか焚き火した時にスマホ置いとくとか、はい、そういったのも使えるんじゃないでしょうか、はい、そしてルーフの、はい、LED 照明ですね。これすごく明るいんですけども、はい、調光式になってて。あ、そうなんですか、はい、少しこう押してあげると。あ、なってますね、はい、カメラで伝わるか分かんないですけど、超高だ。なるほど、はい、暗くなったり明るくなったり、こういうのが、前と後ろについてますね。これ前なかったですよね。これ前なかった、新しいものを採用してみました。やっぱり夜とか、はい、LED って明るくていいんですけども、明るい状態で長く過ごすとですね、ちょっと目痛くなってきたりとか、はい、寝る前とかですね、ちょっと暗くしてもらうといいかもしれないですね。スイッチになってますので、前だけつけたり後ろだけつけたりっていうのもできます。あ、なるほどですね、はい、あとこの辺の嬉しいですね、はい、家庭用電源。そうですね、インバーターと、あと外部電源も標準ですんで、あとは内側ソケットと USB ポートとありますんで、これでもいいですね。あと残りの電池容量、はい、あ、そうですね、これも標準でどのぐらい残ってるか、はい、今どのぐらい電気を使ってるかっていうのもこれで一目で分かりますので、すごく分かりやすいと思います。何パーセントでこう出ますんで、電気苦手な方でも分かりやすいモニターになってます。なるほど、はい、まあ、その一般的に経験をするときにエンジンかけないで、はい、このバッテリーだけでどのぐらい持つとかありますか。照明だけだったら1週間以上余裕で1週間以上いけます、はい、クーラーが一番、はい、電気食いますんで、いくら 200R って言ってもクーラーだけだと、まあ、一晩使えるかなっていうぐらいですけども、うんうん、あ、でも一晩使えたら結構持つ方だと思う。そうですね、まあ、あとは設定温度とか、はい、そういうのでもっと長く持ちさせることもできますし。なるほど、ね、はい、それは使い方次第っていうような感じですけども。しかもあれですもんね、走行充電とかもついてた。もちろん、はい、ついてます。ソーラーパネルも標準でついてますので。今回標準なんですね、はい、ソーラーパネル、はい、最強歌うからには全部標準で。あとはやっぱり見てわからないんですけども、断熱がすごく大変で、天井1回落として天井に2つの断熱材入れてますし、床も1回全部シートとか全部取って断熱の塗装をしております。2度塗りなんですけども、2回塗ってまた組み上げて、あと運転席、助手席のドア、サイドのスライドドア、リアハッチ、あとこの窓埋めた部分のところにも断熱材と、この裏にも断熱材入れてますので、かなり手間はかかってます。断熱やってないとやっぱり効率が落ちちゃうので、はい、クーラーにしても FF にしても、ここまで断熱をしっかりしてれば、まあ、クーラーもより長持ちしますし、 FF とかも一回温まった車内が冷えにくかったりとか、まあ、逆もそうですけども、そういう効果がありますので。じゃあもうこれでどこでも日本国内行けるって感じですね。どこでも行けると思います。あとはリチウムイオンって寒いと充電しなかったりとかっていうのがあるんで、一応オプションでそのヒーター付きのリチウムに変更したりとかっていうのもできます。え、そこまでもやってくれるんですか、はい、なるほど。はい、ということで社長、はい、まあ、いつもしてもらってるんですけども、はい、ベッド展開からの通常モードへの展開を、はい、ぜひ実演してもらいたいなと思いますんで、はい、こちらもウォームスシリーズと同じく、はい、とても簡単にできますので、マットを外していただいて、あ、これオームス同様、はい、ぴったりですね、はい、ぴったり入れていただいて、はい、あとはシートを持ち上げるだけですね。これで終わりですね。あ、めちゃめちゃ簡単ですね、はい、あとアトレイは、まあ、ヘッドレストが分離型になってますので、はい、あとははめていただいてそれで終わりです。なるほど、はい、もう本当30秒ぐらいですね。そうですね、すぐできます。ちょっとオプションも何個かあるということで、はい、そうですね、いくつか設定してるんですけども、ご要望が多いのがこのルーフベント、はい、換気扇になりますね。換気扇までここつけられちゃうんですか。はい、はい、これは一応オプションなんですけども、はい、あそこのですね、網戸にしてもやっぱり空気の流れってできづらいので、オプションでルーフベントつけていただければ空気が循環しますので結露しにくかったりとか、はい、まあ、そういう効果がありますね。なるほど。こういうハードカゴのキャリアつけたりすると、はい、ちょっと干渉しちゃってルーフベントがつけられないので、そこはオプションにさせていただきました。なるほどですね。さっき言った例えばソーラーパネルとかも、はい、このカーゴがあるない版とかでもどちらもいけるんですか、はい、これはそうですね、カードカーゴ用に手でつけてますけども、はい、普通のキャリアにつけたりとか、あとはフレキシブルタイプで屋根に貼り付けたりとか、はい、それはお客様にご要望に合わせて選択することができます。モーターズ、はい、ということで今日はですね、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。
で最後にですね、この最強軽キャンのコンフィ、はいはい、価格を教えていただければなと思いまして、はいはい、まあ、これだけ装備がついているので、はい、結構なお値段になってしまうんじゃないかと思われる方多いと思うんですけど、はい、一応あの RS のグレードの肉で379万5000円、なるほど、はい、これ X のグレードだと368万5000円からになりますね。そういうことですね、まあ、まあ全部ついてますからね。そうですね、はい、まあ、一応400万円で乗り出しが可能な最強の軽キャンパーと。でもこう何でもこうついてる軽キャンでやっぱそのぐらいするかなと思います、はい、まあそうですね、はい、でもまああとはルートチェックさん優しいのが、はい、他にもオームスとかオームスライトとか、はい、結構バリエーションが車内にもたくさんあると思うので、はい、もうお好みに合わせてご利用いただきたいなと思いますし、はい、現行型に限りますけどもアトレイをお持ちで内装を仮装したいよっていう方はお持ち込みもできます。まあ、アトレイをすでにですね、はい、お持ちの方はぜひともご検討いただければと思います、はいはい、ただこれ納期なんですよ問題が、はい、ストレイが今新車でだいたい2、3ヶ月で届きますので、はい、まあ、そこからの仮装で1ヶ月ぐらいになります、まあ、早くて4、5ヶ月といったところですかね。でもそのぐらいでいけるんですね、はい、ただまあ今ちょっとやっぱりご注文たくさんいただいている状態でして、はい、ウォームスライドが爆売れしてるからじゃないですか。ありがとうございますまあ状況によってはもうちょっと伸びてしまう可能性もあるかなというところですかね。なるほど、その辺もじゃあお早めにお問い合わせしていただきたいなっていうところですね、はいはい、なのでその詳細はですねこちらの動画の概要欄にありますルートチックスさんのホームページからご覧いただければと思います。まだちょっとホームページの更新が間に合ってなくて、はい、コンフィが載ってないですけども、なるほど、はい、お問い合わせはホームページの方から、まあ、お電話でもメールでもいただければ大丈夫です。ありがとうございます。そしたら改めましてこの動画がいいよと思った方はですね高評価ボタンとチャンネル登録バンと押しておいてください。はい、そして次の動画でお会いしましょう。それではまた。ここまでご視聴いただきありがとうございました。モーターズチャンネルではスポーツカーからキャンピングカー、最新の車にパーツ情報など車の面白さを伝えるために僕たちが日々走り回っています。あなたの好きな車が出てくるチャンスがいっぱいあるのでぜひチャンネル登録してください。登録したらベルのマークも忘れずに。